暑いっすね。海釣り来ました。暑いっすね今日、はい、あどうもおはようございます。おはようございます。あもう回します。あ回します。あいいっすよ、変なとこカットする。あ出てる。あ石村さんおはようございます。おはようございます。あどうもあのミムさん。あ、はい、はい、いやミムさんじゃないっす。ミムです。あミム、あミムチ。ミムです。ミムッチ。今日ミムッチ行くんすか。ミムッチです。ミムッチ天才おじさん。いやいやいや、変態じゃないですよ、僕は。本当ですか。今日、今日この2人の釣り対決、はい、そうですね。漁船さんは、いや、僕もやりますよ。す僕も釣りするし、うん、まあ、どういう感じ撮影しましょうか。どうしましょうかね。いや、変態おじさんは一応、はい、キックも今日も浴びたいんじゃない。蹴りを。それはね、最後。マジで、うん、いや、蹴られるのが好きなんで。あ、私の蹴り。あ、そうそう。まあ、それはもし無理じゃなければ。全然全然やります。いやでもいいんすか本当に、僕こんな可愛いことを。何がいいんや、何をする気だ。いやいや釣りしていいんですか。釣りしましょう。本当にちょっと緊張するなこれ。そうですね、ちょっとミムさんアイドルなんで。えあやっぱり現役なんすよ。やっぱり。そうそうそう。事務所とか所属したりしたんですか。いやフリーです。あフリーですか。フリーです。そうなんです。あお花畑ガーディアンズ。あお花畑ガーディアンズ。ガーディアンズ。お花畑インディアンズ。ガーディアンズ。ガーディアンズ、うん、あ相性良さそう。相性良さそう。だって石村さんの奥さんそっくりじゃん雰囲気が。いやいや僕独身ですよ。いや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 、なんか雰囲気は似てるよ。いやでも僕彼女がいるんで。あそうなんだ。はい。いやあのミムさん、あの石村先輩はあの結構難しくてプライドの高い M なんですよ。プライドの高い M？ だから一番めんどくさいんですよ。いい感じでつついていくみたいな。あで一気にやるとこうびっくりしちゃうんで、こう徐々に徐々に攻めてって最後ちょっと最後ゆっくりじわじわバーンみたいな。あ大丈夫かな。ややこしいね。すいません変態おじさん連れてきて。いや今日すいません本当。いや とりあえずもとりあえず釣りしましょうか。やめますもう。いやいややりますよ。やりますよ石村先輩。そうだな、ちょっと釣り対決。釣り対決ですね。いや数じゃないですか。数キスですよね。キスです。数にしましょう企画で、はいはい、釣った魚をその場でアクアリウムっていう。あ、そうだった、そうだった。そうです、言ってた。そうなんです。でもこれ何大丈夫ですかね。割れてますよ、この水槽。マジで嘘ちょっとこれ大丈夫、大丈夫、たまる、たまったからで、ブクブクを持ってきたから。やった。釣った魚をその場で生かしながら、あの水槽を、アクアリウムを作って、これで100万再生を。やった。はい、すごい、すごい。いやでも有名人や。いや、サムネかな、でも綺麗そう。いや、正直ミムさんのサムネ次第かな。頑張る。そう、サムネでね、要するに邪魔かもしれない。いやもうあのいいところ俺キャプるから動画の中から。アクアリウムだけ。そうそう。いや多分主役でそれだけがいい。映らない方がいいかも。あ僕見るだけでいいです。今日ちょっとね石川県、福井県ですね。そこの山行きました。楽しいですよ。やっぱりね男と釣りしたらダメ。やっぱ女の子と釣りするとめちゃめちゃ楽しくなる。はい。やっぱりまず目が保養になるから。目の保養しながら魚で保養、そして最後家持って帰って食べるからね。アクアリウムやって川は渡れないから泳ぐか泳ぎ釣りするか。うわこれは多分釣れる。いやミムさん暑いっすね。暑いですね。めちゃめちゃ暑いっす。釣りはどのぐらいやられてるんですか。釣りはでもちゃんと自分でやりたいと思ったのは、はいはい、今年の5月ぐらいです。あ本当最近ですね。本当最近です。じゃあもうちょっと釣りガールでトップ目指しましょう。そう今日は釣り勝負って決まって、はい、あのじいちゃんの竿。あじいちゃんの竿。そうじいちゃんの竿と確かにかっこいい。持ってきた気合入れて。なるほど釣りますよ。釣りたいです、はい、私人生で、キスは1回しか釣ったことないんで、あマジっすか。そう多分釣れると思うんですけどね。いつも根がかりしちゃうんですよ。ああ、このポイントがどうか、うんうん、根がかりしやすいかどうかですよね。先から漁港の間キスが釣りたい。まあ魚なら何でもいいけどフグとかね釣りたいね。ポイズン毒フィッシュ石村さん、はい、俺らフグ狙おう。フグ買って、はい、うちあの海水浴の
海水の水槽があるから買ったフグ持って帰って飼育するから。あ、今からちょっとキス、石村さんキス狙いで、はい、あ、いいよいいよ、そうキス狙いでやるんですけど、はい、ちょっと仕掛け、え、私針忘れてきたかも。あ、買ってきた、あ、指買ってきた。さすが準備いいですね。これで、で、重りをつける、仕掛けをつける、餌をつける、これで投げる、で釣れるはず。仕掛けわかる？いや、ちょっとこれ壊れてない。何壊れる？結ぶだけだよ。なんで結べないの？いやいや、これ何をやってるの？ここカチッといくのが、あー、もう見えないわけか、老眼で。そうそう、ちょっと待ってよ、ね、餌釣りなんですけど、僕はね、これでルアー釣りやりますよ。大物を狙って。え、ルアー？それ、あ、そうです、ルアーで。めっちゃ本物みたい。ちょっとこれで、まあ、でもこれだと釣れたら、でかくないと釣れないから。あ、ミムさん、セッティングできました？はい、あ、ちょっと5回で片付けます。5回で、あ、じゃあ投げるとこ、はい、ミムさん、ミムさんのおじいさんの竿。わあ、年季入ってる。で、こう来て、こう重りがあって餌、あ、こんな感じ。これで釣れますよ。何か釣れる、多分すぐ釣れると思う。やった。今ワーム投げたら5モード当たったんで、多分すぐ釣れる。これ、はいはい、これこうして、うんうん、間違えてます。間違えてた。これは、うんうん、これはここを通して引っ掛けないといけないといけないんで。じゃあ後ろ気をつけて投げましょうか。ミュウさん、投げ方わかるんですかね。じゃあ人差し指で、人差し指で持ってボールを投げるように。いくよ。うん、オッケー。おー、いけました、いけました。あれ、投げてないよ。いけてない。 あれ、どうやってやったの。あ、ちょっと待って待って、箇所返して。このね、こういう浮きがついとんとか難しいんよ、ちょっと投げるの。針が、魚神さんが釣れる。ちょっと待って、やめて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 、怖い怖い。高いの、大物や。やめてやめて。釣れるな。取って。釣れたって、俺が。一匹目。釣れた？大物や。これ気をつけてください。指貫通したら病院行きになるかも。危ない。これがバスッと入ったら。痛そう。でも確かに。僕はないから。逆向きのやつついとるもんね。ミムさん、で、大丈夫でした？あ、これ、ちょっと切ろうかな。餌つけてください。赤身がそこにあるんで。はい、これ、うん、その出てるもうオレンジ色の中身。これミムさん、このサムネいけますよ。いけますか？ちょ、使っていいですか、ここ。マジですか？ちょっとこれ、石丸さん、はい、ちょっと別の撮影になってたよ、これ。完全に、ま、巻くっていうのは。あ、で、こういう、あ、こう、こうか。3回ぐらい、なんでもいいから3カ所ぐらい引っ掛けたら、うんうん、まあ2カ所でもいいですけどね。2カ所引っかかりました。今来たか、はい、これ見て。引け引け引け、手がかり、負け負け、来た来た。あ、寝がかり、寝がかり。あ、いけ。あ、いいよ、 OK。 ミムさん、当たりますか？あ、なんか当たった。え、ビクビクって来ます？引っかかってますね。あ、寝がかり、寝がかってる。あー、じゃあゆっくり切るか。このワカメみたいなのがね、うん、いっぱい根がかりか。多いよ。そうか、ちょっとポイントが悪いかも。砂浜行ったら根がかりないけど、僕はワームでね、大物狙い。90センチ、1メータークラスのクロソイ、そういうものに潜んでるんだよ。そこトントンやってするぞ。止め、釣れた。でかい、すごいすごい、でかいぞ。じゃあ石村さん、カメラ持って。大物なんですけど。本当に記録魚なんですけど、カメラ。まだよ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 。でかいですけど。やばいやばいやばい。カメラ、赤いのついてる。え、はい、こんな、あれ、すみません。あー、すごい、すごい、すごい。ナイス。カサゴ？やるなぁ。ね、目当たりってやった。出るぞ、ほら。あ、これ見た。石村さん、これ見て。出た。お、ミムさん。惜しかったね。もうちょっとこれでかいんですけど、待って、23センチのカサゴ、1投目ワームで。おー、餌なくても釣れたんだ。すごい、餌なかったんや。わ、ワーム、あ、さっきのあの偽物のやつ。みんなこれで釣れるんだ。あ、餌でも釣れる。でも、あ、さっきの釣り人も釣っとったな、それ、
やります。釣れた釣れた。マジバケモン釣れました。大物や。海藻かな。バケモンだ。バケモンや。体長だけやったらさっきのカサゴよりでかい。海藻です。海藻です。海ですごいな。いきなりアクアリウム。ものの開始10分で。すごい。やば。カモンワームっていうことがすごいな。その傘のおかげで映えそうねんけど。あ、これはいいね。どない？いや、最高です。水槽はできました。カサゴくんでかいよ。すごい、映えとる。危ねえ。後ろ見て、後ろ見て、うん、後ろ見て、いいよ。大丈夫、見てよ。はい、 OK。 これでね、オオサンショウウオっていうワームなんですけど、大物が釣れちゃうんですよ。1メートルのマダイも釣れるよ、これ。マダイ、マダイ1メートルだよ。来た来た来た。え、マジで。ああ、魚。いや、なんか魚ついてない。魚ついてる。いや、ちょっと待って。いや、ゆみさん、これゴミっすね。海藻っすね、これ。今、すごい手がかりやったんで、手がかりじゃない。どうですか、今、1時間やってみたところ。いやちょっと、ポイントがダメですね、ここ。まずいっすか。カサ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 。はい、カサで、カサゴに かけてカサやな。あ、本当だ、うん、怖い。そう、笑点に僕も登場いけるかな、出演。え、何？笑点。焦点、うん、あ、まあまあいいですわ、もう。ああ、もう焦点が合ってないけどいいですわ。あ、うまい。そう、僕はダジャレも好きなんですよ。天才。下ネタと、はい。あの、ミミさん、石丸さんの扱いは8褒め1けなしぐらいで、8回揉めて1回黙れみたいな。そんな感じでお願いします。8回褒めて1回けなす。オッケー。いやいや、もっとけなしてもらっていいですよ。え、何の、お前ここ SM クラブじゃねえよ、お前。趣旨変わった、趣旨変わった。黙ってもらって。黙ってもらって。あ、なんか、よかったね、今日。あ、この、俺たち、絶対切り出した。切り出してから。釣り、はい。釣りに来ながら女性がいると。はい。やっぱりね、あの、高橋さんと菊池さんみたいな男だけのね、ええ、釣りってね、やっぱりダメだと思うんですよ、僕。やっぱ女性がいないとダメです。華やかさがないんで、全然。ね。はい。やっぱり、女のもんですよ。え、何？女のもん。どういうこと？人生女なんですよ。ちょっと一言感想言って、感想言ってもらっていいですか？人生女。人生女。感想？感想。寒い。寒い。寒い。この暑いのに。はい。じゃあ一緒に暖かいところでも行きましょうか。え？この北陸って何が有名なんですか？あ、そうか、東尋坊が、東尋坊がいいや、うん、もっと寒くなるか。うん、心中はしない。変態と心中はしない。振られた。いやいやいや、あの、僕変態じゃないですから。高橋さんに吹き込まれとるだけで、僕全然ジェントルマンってさっきから言ってること言ってるでしょ。まだ猫かぶってますか？いや、こんな感じです。まだちょっと、あの、どこまで攻めていいか今様子見てる状態。いやいや、今気使ってる状態、ね、結局後でね、はい、あの人とはコラボするの嫌だとかね、はい、なるじゃないですか。そう今までのパターンで。そんな言わないことあります？あります、あります。あのね、面と向かって言わんけど、でもなんか予定がつかないって断られる。ああ、そうなんや。そう、プライドの高い M やから意識高い。プライドの高い M。 高い M やから。これ有名になっちゃうよ、プライドの高い M って。とりあえず、はい、わかりました。行きましょうか、はい、マスクはしんどい。はい、これ逃がしましょうかね、今。あ、ごめんなさい、今回食べないですよね。食べないです。よし、じゃあ逃がします。これね、もうこのアクアリウムができただけで最高ですよ。海の中に入った感じ。うわ、泳いでる。こうやって泳ぐんだ、カサゴは。よし、うわ、ちょっとトゲがある。うわ、怖怖怖怖。バイバイ。よし、逃げてった。
景気。